は山に焚き火をしにやってまいりました。新しい焚き火台とチタンのフライパンゲットしたので使ってみようと思います。新しい焚き火台はこれです。フリンドルさんの焚き火台 B5 サイズです。今まで私が使ってたのはこのサイズです。大きいやつですね。ピコグリルさんと比べるとこんな感じ。ちっちゃいですね。これもちっちゃいけど1キロあります。これ 398g だそうです。では早速これ組み立ててみます。新品です。まだ袋に入っております。パーツはこんな感じです。組み立てられるかな？やってみましょう。待ってる。できました。じゃん、こんな感じ。ここだとちょっと石で下がフラフラだけど、平らなとこでやったらほら結構体重かけても大丈夫。こちらが以前から使っていた
大きい方のタイプ。こっちが今日新しく手に入れた小さい方のタイプです。そうですね、3分の2、いや5分の3ぐらいかなの大きさ、長さ的には。大きい巻きがすりたい人はこっち、一人でなんかこうじっくりしっぽりしたい人はこっちって感じかな。そしてこれは他社さんのですが、ピコグリル。それと比べても長さはだいぶ3分の2ぐらい。じゃあ使ってみましょう。パラフの天然料です。こちらが届いたフライパン、シエラカップ、蓋付きでスタンできています。こちらですね。関川工芸さん。今日のこれはこれ、時短リライトディッシュ、大きいサイズのもシアラカップもサーバーロックも扱っているようです。特にメモリなどはありませんが、深さがあります。シエラカップほどではないので、フライパンなのか鍋なのかシエラカップなのか、そしてはシエラカップみたいになってますね。引っ掛けやすい。そして何よりやっぱり軽いのはいいですね。それではこちらを使って今日のお昼を作ります。札幌一番味噌ラーメンです。本日は水筒でお水を持ってまいりました。ちょっと簡単にすすいで、ガスで使う時には問題ないんですが、焚き火でするとやっぱりすすとかね、炭とか灰とかが舞って大変なことになっちゃう時がありますが、蓋があるとゴミが入らないからいいですね。お湯の沸いた音がします。ほっ、うまい。麺を投入。
れたぐらいでシールとネギたっぷり。あっちな火が。で卵をえい。お、てむてむ。おお。お、吹いた。やばい。おお。ああ、ネギが流れてしまいました。七味を投入。よいしょ。食べちゃおうかな。本日のお昼完成です。よいしょ。倒れないでよ。ごちそうさまでした。ではでは。もうちょっと焚き火をしてから帰ろうと思います。